流局。朝倉、これは対戦金のテンパイ取りましたね。ね、これはかなり前進したんじゃないですか。はい、太郎朝倉の2人テンパイで流局、近藤久人との差が朝倉3000点縮まります。これで朝倉は何を上がってもまずは着順アップですね。久人とは5-3、千二千。さあ太郎、まだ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 ポイント欲しい。久人悪い、近藤は悪い、どうしちゃったんだろうね。そしていい、これ本当にウーマンの見逃し生きるかもしれませんね。うわー、すごいいいじゃないですか。5.3。近藤を白重ねたぞ。この際もう3着でもしょうがない、あります。やっぱりもう1個上げたいですか。現在8位のフェニックス、これ5戦ですからね、これ終わって、はい、まあ、3着キープっていうのはありますよね。ありますか。うん、朝倉の手がいい。朝倉はここまで追い詰めた以上なんとか2着まで。ポンがあるか、それとも朝倉が走ってゴールテープを切るか。またトイツが増えてきた。これで4トイツ。まあ、チートイドラドラになれば、はい、自然に2着なれますからね、うん、プランとしては一番いいですよね。ドラの急走か、おっと、これはポンもあるかもしれませんね。いやー、一泣きはしないかな。ないですか。26ダメなんでしょう。26ダメですね。ちょっといい感触ですもんね、白のあんこは。嘘。え、ここでやるのかこの男。え、うわ、チーマンがない。急走2枚生きてる。おっとっとっと、朝倉もこれでマンズが2目の形になったぞ。急走こっちに来た。いやーチーマンがないです。近藤これは痛い。またしても久人はチートイツ大シャンテン。スーピンは1。おお来た、4万か、いいシャンテンだ。とにかくリーチいければね。そうですね、単位青と赤がありますから5200のリーチでも条件はクリアできます。2着までの条件はクリア。うわー来た。まあね、スーピン1とウーピンが1、チーマンはない。スーピン、うわなんだこれ。いやー、これタイヤはないんだ、ごめんなさい、さっき引いたの今ですね。これだと26、これ外した。外したね、よかったね。このまんまだとちょっと上がりづらいから外しましたね。そうですね。いや、これしかもチーソー1枚しかなかったのでかなり大きい外しです。いや、朝倉ここに来てもまだ焦っていません。冷静だね。先ほどはリーチをして、う、親のリーチに追っかけて馬を見逃しました。ついに2着の扉が開いたか。嘘だ、スーピー1枚いるぞ。なんだこの男、いるぞ。闇点ありますね、これ。闇点でハネマンです。3アンコウトイトイ白赤、スーピン1もありますよ、土田さん。トップはないんだもんね。うわー、なんだこのチー、どうなるの。これ
れ積もったら気持ちいいね。積もったら大変。ただ積もっても2着なんですね。積もっても2着ね、はい、でも大きいね。大きすぎる。セクシー聖一いったか。違う。両ピン、数ピンあるぞ。1枚あるぞ。あるあるある。ドラ、これは先ほど近藤が切っている。太郎の手から7万出ることもある。ギリギリこれあるんですよ。3ピンパーソーの後にローマンとか引くとね、あっていうかローマン先引いたりするともうイーシャンテンですもんね。あ、これローマンこっち来た。あるよ。何ピン、ローピン、ローピンです。惜しすぎる。両ピンに続いてローピン。でもこれピンズの偶数来てますから、次は数ピン来るんじゃないですか。両ピン、ローピンと来たらパーピンじゃないの。それはちょっと夢がない。そんなに夢、あーこれ7万危ない。これ危ないね。1万2000だ。7万ね。いやこれ出る、出るよ。4万通ってますもん直前で、ね、1万2000だ。近藤誠一、いやーよく耐えた。セクシー来ました。トイトイさん、アンコウ、ハク、アカ、1万2000は1万2600。一時は4着目に押し込まれたセガサミーフェニックス近藤誠一、最後は2着でフィニッシュ。そして4着押し付けられたのは本日バースデーの朝倉更新呆然。うん、厳しかったね。いやそれにしても太郎のお仕事、この85日目の第1試合がやはり熱かった。この天王山、朝倉上を向け、まだフェニックスの戦いは終わっていない。